皆さん、はじめまして。クロムルーバイスです。初配信までのカウントダウンは楽しんでもらえたかな？そのカウントダウンも今日で最後。こうして声を公開したわけだけど、どうかな？想像通りだった？それとも予想外だった？よかったらコメントで教えてね。そしてついに明日は初配信当日。この日のために準備したので、ぜひ見に来てください。それでは明日の21時をお楽しみに。バイバイ。